時に宇宙世紀0088、俺の名はジェドー・アーシタ、サイド1はシャングリラコロニーに住んでんだ。俺たちもしぶとく稼がにゃい。しかしひでえ。ハマーン・カーンのアクシズ軍が地球圏をザビ家で支配するために、でもエウーゴも それでシャングリラ、なんたってあのゼータガンダムを積んでんだ。しかしその時、ここには子供はみんなニュマシュマ、私の部下はまだ若い。はは。実戦の経験も不足し、地球圏そのものにも不慣れである。
しかしその中でもお前はよくやってくれている。まだ至りません。お前こそ真の騎士だ。励んでほしい。私のために。見つけたぞ、アーガマ。こんなところに隠れているとは。
このままじゃやられちゃう、真面目に戦う気があるのか。へへ、俺ってなんてすごいんでしょ。えい、遊びは終わりだ。いざ尋常に勝負だ。こいつ、アーガマ、ゲモン、抜かるんじゃねえぞ。このゲモン様に任せておけば大丈夫だ。ヤザン、分け前は半分だぜ。忘れるんじゃねえぞ。ティターンズのジャンク屋、どれも俺じゃないよ。やらせはしないわ。この俺の邪魔をする奴は誰であろうと許さん。めたまねを。このゲゼは無敵だ。邪魔しないで。そんなに死にたいの？これで決める。決めてみせる。調子に乗るなよ。
俺様のものになれゼータ。そんなボロモビルスーツで何やりたい放題やってくれてただじゃ返さないからな。なんだと？死ぬことになるぞ。今までのはまぐれだ。良いな、マシュマ。市民に信頼されてこそ指揮官としての良い働きができるというものだ。そのためには住民をいたわり慈しまなければならない。はは。そういう気配りこそ指導者には必要なのだ。
わからない、マシュは。はい、精一杯気配りをいたします、ハマン様。私は騎士の使命に応えねばならぬのだ。
ここはもう宇宙なんだ。遠慮はしないよ。早い。それに何という、さて派手に決めてやるかな。あんたの相手を捨てる暇はないってのに、やられっぱなしでいられるか。えい、遊びは終わりだ。手段など選んでいられん。指導を開催やつめ、消え去れ。こんなクソ、これ以上付き合ってらんないね。なんと、このリズム、この振動、感じる、感じちゃう。みんなめちゃめちゃにしてやる。
魂が宇宙をかける感じをさ。何言ってんだこいつ。宇宙が飛んでくるトリップは楽しいよ。え、なんだろう。私は戦争なんてしたくないってのに。もうこんなのはたくさんだよ。Thank you.